かなと思って乗ったんですが、やっぱ皆さんの顔みたいなものをやらないと時代の遅れるまで、だんだん遅れてきたんですよ。だから取り返さないかんって言って、今日からね、毎週っていうことにならないかもしれませんが、こういう会を、機会を持たせていただきますので、どうか一つお付き合いをさせてください。よろしくお願いします。それ、まあ、何点か私のことは申し上げますが、一つはね、私どものは昨年から、昨年末からね、ニアリっていうことで、銀行保証の約ニアリ、20万円をね、月に20万円を、みんな党に供出して、党がまとめてですね、東日本大震災や熊本地震、あとは糸魚川火災等の被災地に、の自治体にですね、援助とか給付してるわけです。で、熊本県にはですね、熊本県には400万円、大分県には100万円、それから糸魚川には500万円、糸魚川市ですね、それから福島県の富岡町に450万円、石巻市に、450万円、今月は岩手県の大津町で行く予定でございましてね、皆さんに、ね、それを書いてもらいたいということではないんですが、まあ、書いてもらいたいですけどね、深く配慮となりますように、まずお願い申し上げます。それからね、国会の関係では、まあ、割と問題につきましてはね、私は今の形で、やっぱり犯罪に類すること、違法なことは、市直の手でね、きちっと解明することがいいと思っておりまして、大阪地検の特捜部が告発を受理してね、株式会社や財務省ですね、財務局等のいろんな調査を開始しているのは大変いいことじゃないかと思っております。あとはその会計処理や行事処理の問題ですね、忖度を含めて、そういうことはまあ会計検査になっています。それはもう会計検査がすでに始めてますからね。それからあるいはその決算監視委員会だとか行政監視委員会だとか他にあるんですが、そういうことが仕事なんですからね、そこを中心にきちっと分けて地道に真面目にですね、事実を解明することを深めた、予算委員会での政治処方的なこともいいですけれどね、そういうあれではないなと思っております。というのはね、日本がこういうことにとまけている間に国際情勢が所定で大きく動いてますよね。シリア攻撃で、まあ、ちょっとトランプが一変人気が回復したようですけれどもね、今回は北朝鮮有事の可能性が非常に強くなってて、まあ、心配する人はみんな心配してますわね。まあ、今の北朝鮮のやり方から見て、ほっとけばまあどうしても、ね、核開発を進めていろんな問題を起こすんで、そのほっとけないということはあるんだけど、どうほっとけないかということでこれをやるかということで、有事が事実上起こるとこれはまた大変な問題なんです。この機会にですね、私はここは国民の皆さんにも日本のこれからの安全保障あるいは国を守る在り方、国民の確保ということをね、しっかりと考えてもらいたい、そういう機会になるんであるかどうかと、まあ、こういうふうに思っております。これが大きい一つでございます。それから憲法改正についてはね、この国会でもあまり進展が見られませんのでね、あと国会の会期も半分以上もう経過してきましたんで、で、我が方からも各党に働かれ、特に自民党が中心だと思いますけれども、具体的なテーマの絞り込みではね、進展をしていくように、引き続いて努力いたしたいと。この前、二冠二国でも、馬場幹事長は遠藤国対委員長からそういう申し出を自民党していただいたところであります。それから、政府の議員立法は今101本出しておりますけれども、今後もですね、何本か重要な法案を出したいと、こう思っておりまして、一つがその今のテロ等準備罪をですね、これにつきましては今、独自案を検討しておりましてですね、これをまあ至急まとめてもらいたい。で、私どもの考え方
裁判の可視化というか取り調べの可視化ですよ。今度はその準備段階で罰されるわけですからね、非常にあの取り調べや供述調書というものが上と大変今以上に持つわけで、それを可視化するということは前からの議論でね、ぜひその可視化を入れてもらいたいというのと、GPS ですね、これいろいろ問題があって、令状なしでやらないということになっているので、立法措置がですね、今私110本って言いましたが、あのもう1本、ギャンブル依存症対策法が出ております。100人ほどです。今、100人を出しておりますが、さらにこの出したものの一つが、強行罪法というのか、テロ等準備罪法があって、今言いましたが、6点を総点にまとめたい。それをもって、まあ、修正協議やりたい。その大きな柱は、取り調べの可視化、GPS 操作というものを認知する。まあ、防御の拡大については、これも議論があるという、これもまあ、あの検討の中や対象ということになると思いますが、あのそういうことを今中心に取りまとめをしております。それから、あとは、天下り禁止法案につきましても、現在検討しておりまして、あるいは公文書管理法案についても、一応の提出予定で、現在検討中でございます。おおむねそういうとこです。あとは皆さんのご質問ご意見があれば、いろいろお答えさせていただきたい。すみません、20万と言いましたが、月額58万です。20万じゃないのか。私も控えてるんだけど。はい。控えてるのかもしれない。教育してるんだけど。18万だそうです。議員1人当たり毎月18万円。隙間風で溝っていうのはなくて、官邸との連携で。
最初ね、本当にそんな保守系もちゃんとまず得たあれだしね、それをそんなに気にしてないと思います。私の感じは官邸中も具体的に安倍さんもね、一緒の国家日程投稿なんですよ。野党の一部がやってるのもっとね、どんどん議論をすることがね、私結構多分いいことだと思うんでね、このさらば前に封じ込める議論をね、そういうやや感じを私は個人的に受けるんでね、良くないと思いますね。もっとね、いろんなこと議論していったらいいんですよ。でそういう意味ではね、赤は進まないかね。それやっぱり、ね、リーダーはその一番の人は自民党なんですから、その次は民進党なんですから、この間きっちり認識を持ってもらってたのはね、自民党もね、あまり遠慮せず引っ張ったらいい。それ民進党もね、二人の提案を出すべきなんですよ。そこそのさんが出したことにいろんな意見があるよ。そういうことで議論が活性化するんでね、とにかくいろんな差があるのね、ちょっと置いとけっていうのはね、あってキャリア、私じゃない。
証拠警戒官と公的機構会館、それともう一つ憲法裁判所、3つを急ぐことからやろう、国民が今困ってることからやろう、このことなんて全面改正することやろう、まずその辺から変えていこう。国会で議論でになっているんで、せめてテーマを仕込んでないとテーマを隠されてるんでしょ今の、立憲主義を広めたり何とかで広めたりね、で議論が主にあったりもっとどうとか、それでやっぱりね、この何を中心にやっていくかというやり方論としてね、テーマを仕込んでいると思うんですよね。一番その3つの中で優先的にどれか1つと言われたらやっぱり評価でしょうかってことは、この順番、順番はね、それはやる議論があるのはね、例えば憲法裁判所はね、最高裁の中で憲法を持つことになるんですよ、やり方が。そういう意味で、一番難しいのがある意味で、僕は今日の職だと思うんですよ。お金がかかる。お金が。しかし、国民の会社は一番高いので、まあ、そういうところまで行ってないのよ、まず。拡散したら書き直せ。はい、ありがとうございます。